In 2013, Norway's foreign minister, Espen Barth-Eide, stated that Kroc's ambition was to give the United Nations a chamber that could inspire those working in it to carry out the core of the United Nations mandate. Kroc's mural has been met with controversy. Some, such as the Los Angeles Times, called it imaginative, while the BBC described it as the world's worst mural at which I have sat and gazed for many bewildering hours. 国連の安全保障委員会の会議室に一枚の壁画が飾ってある。1952年に飾られたノルウェーの画家ペール・クローグによるものである。ノルウェー政府によって国連に寄贈された。その絵について2013年にノルウェーの外務大臣はクローグの意図についてこう説明している。この絵はこの場で仕事をする人たちをその職務を実行することを鼓舞するために描かれたものであると。がこの絵はその後論争の的になった。ロサンゼルスタイムズは創造的であると評価したのに対して BBC は世界最悪の壁画である。私は当惑したままその絵を見つめながら座っていたと評価した。広志林、浜松シティ、ジャパン。評価が真っ二つに分かれる壁画ということになりますが、その壁画を検証してみます。国連の安全保障委員会の部屋です。その部屋の中央にペール・クローグの絵が飾られています。で、この絵は見るからに不思議な絵ということになります。で、私はその絵の下の部分に注目してみました。今、黄枠で囲った部分に注意してください。ここに何やら奇妙な動物のようなものが描かれています。拡大してみます。ここに描かれているのは、イシュタール門の壁画に描かれているムシュスーと私は判断しました。神マルドゥックの愛玩動物ということになります。もともとこのイシュタール門はバビロンの門であったわけですけども、現在はドイツに展示されています。バビロン、つまりマルドゥックを主神とする都市国家でした。そのイシュタール門に書かれていたムシュスーと形が酷似しています。で、その上にもう一つ奇妙な動物らしきものが描かれています。口に剣を持っています。この様子はグノーシス主義、グノーシス教の、つまりはシンボリックな動物あるいは神
あるいは悪魔と酷似しています、判断しかねています。この赤枠を囲った部分に注意してください。ここに奇妙な神あるいは悪魔が描かれています。これはひょっとしたら神ということになりますが、その神がやはり剣を持って戦っている様子が描かれています。それと同じものがですね、ペールクロークの絵の中にも描かれているということです。口には剣を持っています。ここで注意していただきたいことは、ムーシュスーはバビロニア帝国時代においてはマルドゥックと彼の息子のナブの聖獣であるという点です。その聖獣ムーシュスーをこのような形で殺しているということはですね、つまりはこの絵全体がアンチマルドゥックの姿勢を示したものと考えられます。そのマルドゥックが殺されている様子を象徴的に表しているのがこの絵ということになります。地下世界の怪物によって殺害されているというわけです。バビロニアの神としては誠にもって似つかわしくない場所にいるということになります。つまり地獄にいるということになるわけです。下半分が地獄、上半分が天国ということになります。ではその天国にはどんな絵が描かれているのでしょうか。それを皆さんにご覧いただきます。この絵などは天国というよりはどこかの独裁国家のマスゲームのようでもあり、私はやはり不気味に感じます。皆さんのご意見はいかがでしょうか。さらに検証を重ねてみます。ペール・クローグの絵ということになりますが、この絵の中にはさまざまな光景が描かれています。地獄から助け出される人ですね。で、この人に注目していただきたいと思います。手に鎖を巻かれています。そして中央に鳥、おそらくフェニックスだと思われますけども、それが描かれています。そして下に地獄というわけです。そしてその地獄でマルドゥックが刺されて殺されているという絵なんですね。で、この手に鎖ということはですね、これはまさしく自由の像、ジェニーの象徴的な像ということになるのではないでしょうか。ノルウェーの画家ペール・クローグですから、フランスのジェニーを知らないはずがありません。まさしくフランス革命の象徴的な像ということになります。現在の今もバスティーユの広場にこの像が飾ってあります。
手に鎖を持っている点に注意してください。そして中央のペール・クローグの絵もやはり手に鎖を巻かれています。つまりこの人物はバスティーユのジェニーを模したものであると私は考えています。そしてその中央にこのような絵が描かれています。この絵もまたどこかの国の集団結婚式のようなものを連想させるのではないでしょうか。しかしこれが国連安全保障理事会が私たちに求める理想社会ということになるのでしょうか。大きな大きな疑問符がつきます。がなぜかその理由の一つが次の絵にあります。ペール・クローグは数多くの絵画を残していますが、その中にはこんな絵画もあります。明らかにバフォメットを模した絵画ということになります。そしてここに描かれているバフォメットはまさに邪悪なバフォメットとして描かれているのではないでしょうか。バフォメットイコールマルドック説を重ね合わせてみると、ペール・クローグがなぜこのような絵を描いたかということがよくわかります。で、結論ということになりますが、私林博氏はこのような絵が国連の安全保障理事会の、つまりは世界で最も重要なその部屋の壁画として描かれていることに大きな大きな疑問を感じます。さらに言えば、宗教的に中立であるべきその部屋にこのような極めて宗教色の強い絵が飾られていて良いものでしょうか。 Bye for now. The Mushu Fusu again.Mushu Fusu is a sacred animal of Marduk and his son Nabu during the Neo-Babylonian Empire. The dragon Mushu Fusu, whom Marduk once vanquished, became his symbolic animal and servant. It was taken over by Marduk from Tishpek, theLocal god of Eshununa. Mushu Fusu は新バビロニア帝国時代においてはマルドックと彼の息子のナブの神聖な動物であった。竜の姿のムシュフスーはマルドックが打ち負かした後マルドックのシンボル的な動物となった。ムシュフスーはもともとエヌシュマという地方の神のティシュパックからマルドックが奪ったものである。広志林、浜松シティ、ジャパン。ムシュフスー、誠にもって奇妙な体思った怪獣ということになります。ワシの足にライオンの体、長い舌に角、そして蛇の舌など。で、このムシュフスーイコールマルドック、マルドックイコールムシュフスーということになりますが、そのムシュフスーがですね、バビロンの、ここが重要です、バビロンのイシュタール門の壁画といいますか、レリーフとして描かれています。今ご覧いただいているのがそのレリーフということになりますが、こうしてバビロンと、まあ、マルドックですね、マルドックとバビロンがつながります。ただこの門はですね、イシュタール門ということになっていますが、まあ、それはさておきですね、このイシュタール門のレリーフにですね、マルドックのムシュフスーが描かれている点に注意してください。
バビロンといえば、つまりはマルドックの本拠地イコールゾラスター教の本拠地ということになります。このバビロンをですね、キュロス2世が攻略して、つまりはペルシャを統一して初代の王となって君臨しました。この話はいろいろな意味でね、他の謎解きにつながっていきます。ムシュフスあるいはムシュスとも表記されることもあります。Maybe it is quite possible that together with their pets or animals or for some other purpose were visited in ancient times by aliens from the outer space. Some were as a most possibly genetically modified animals with the technology of gene manipulation.Here in this video, I show you some of the very strange animals about which I just think they are sort of animals who are taken here on Earth with their masters from other planets. A strange animal painted on the wall in a cave in Sulawesi, Celebes, Indonesia. It has got very small andslender legs, and they seem to be too slender to support their large bodies. エイリアンとともに動物たちもまだこの地球へやってきたと考えることはごく自然なことではないでしょうか。彼らのペットとして連れてこられたのかもしれません。あるいは何か別の目的があったのかもしれません。あくまでも可能性の問題ということになりますが、おそらくそれらの動物は遺伝子操作によって改良された動物だったのかもしれません。この動画の中でその奇妙な動物たちを紹介しますが、その中の一つがインドネシアのセレベス島スラベシの洞窟の中に書かれていた奇妙な動物です。スラベシの壁画は今から4万年から3万5千年前に描かれたものと言われています。今のところ世界最古の壁画と考えられています。で、壁画の中に描かれているその動物は、ひょっとしたら絶滅種だったかもしれませんが、それにしても異様に細い足です。その足では、その絵の中に描かれている巨体を支えることは、難しかったのではないかと私、林博士は考えています。つまり、その動物もエイリアンと共にこの地球へ連れてこられた動物の可能性が高いのではないかと考えています。博士林、浜松でジャパン。
皆さんをインドネシアのセルベス島のスラベシに案内します。と言っても、この辺りはジャングルです。で、座標を使ってですね、点でその場所を特定することはできませんでした。まあ、この辺りということになります。そのスラウェシのジャングルの中の洞窟にその壁画が描かれていました。壁画といっても天井画のようです。で、セルベス島の大きさですけども、まあ、九州よりもはるかに大きいということになります。左がセルベス島、右が日本の九州です。そのスラウェシで壁画が発見されました。その時の様子を AFP が配信しています。この辺りで壁画が見つかったということですね。で、これがその動画ということになります。別の場面ではですね、何人かの研究者たちがですね、天井を指さして、あそこだ、あそこだと言ってるのがわかります。指先に注意してください。この動物ですね、異様に細いと言いますか、小さいですね。足のひらが小さいということです。で、私はこの動物に注目しました。まあ、こうした手形も残っています。で、ここにも動物が描かれているみたいですね。ここにも描かれているみたいですね。向きが逆です。で、ここにもまた別の動物が描かれていますけども、やはり異様に足が細いということです。で、この動物ですね。で、この、まあ、写真はですね、以前持ってたんですけども、今回、全身のって言いますか、全体の写真が手に入りましたので、この写真をもとに考えてみたいと思います。この動物の足と、そして頭を見ていただきたいと思います。以前、この動物についての動画を作った時にはですね、私は頭の部分の写真しか持っていませんでした。が、今回、全体像の写真が手に入りました。で、それを見るとですね、この足が異様に小さく細いのがわかります。そして足の先がですね、二つに分かれています。この足では、この地上を歩くことはできなかったのではないかと私は判断しています。そして奇妙な頭です。二つに分かれています。で、この頭を見てですね、私は延期の息子のマルドックの愛玩動物であったムシュースーを思い浮かべました。左がムシュースーです。マルドックの愛玩動物です。一般にはドラゴンと言われています。マルドックです。そして彼の愛玩動物のムシュースーです。で、この右のですね、スラウェシのこの壁画の動物は、ひょっとしたらムシュースーではなかったかと考えたわけです。まあ、頭の部分だけを見るとね、大変よく似ているということになります。マルドックについて簡単におさらいしておきます。つまり、プロメテウスの息子がマルドックということになります。で、セカレシッチンの表した地球年代記の中では、マルドックイコールラーと表現されています。ラーです。ドラスター教でいうアフラー、マザーのラーと通じます。あるいは、イスラム教のアラーフのラーと通じます。つまり、神の中の神であったということになります。メソポタミアにおいては最重要の神の一人ということになります。そのマルドックは権力志向が強くてですね、まあ、野心的であったがゆえにですね、ニプールのエンリルとは対立関係に入ります。そのマルドックの愛玩動物がムシュースーということになります。で、左がバブダリストーンです。境界石です。その頂点に立つのがイナンナ・イシュタールです。そのイナンナ・イシュタールの下にいるのがエア、つまり延期ということになります。エア、延期です。その息子、左下がマルドックということになります。第3段目にいます。第3位の、この
神であったことを、このバウンダリーストーンは示しています。左下がマルトックです。で、この動物ですね。で、これはドラゴンというふうに一般的に言われてますけども、どう見てもドラゴンには見えませんね。足があります。で、下がですね、マルトックの、まあ、円筒印象の一部かと思われます。マルトックです。で、これがですね、まあ、ドラゴンなのか、あるいは、ひょっとしたらですね、スラウェシの、その、あの壁画の動物なのか、ということになります。で、比較してみました。と言いますか、この点がですね、以前、まあ、この動物について調べたときに、まあ、心に残っていたと言いますか、気に引っかかっていたわけです。で、このマルトックなんですけども、歩行補助装置を身につけています。まあ、これだけではよくわかりませんが、他の歩行補助装置と比べてみると、それがよくわかります。この黄色い部分が本来の足と思われます。そしてこの緑の部分が歩行補助装置ということになります。かすかにその間に隙間があって、その向こうがかすかに見えている点に注意してください。で、左がですね、ニムルードの、まあ、神の、レリーフということになります。で、この神はですね、明らかに歩行補助装置を身につけています。by 林博士発見です。この足に注意してください。で、今着色していますが、これがサンダル部ということになります。サンダルと足を止めている紐のようなものは2本見る点にも注意してください。この黄色い部分が本来の足と思われます。そしてこの赤い部分が歩行補助装置ということになります。そして足と歩行補助装置の間に隙間があって、その向こうの衣服の一部が透けて見えます。注意深くご覧ください。ということから、私はこれは歩行補助装置と判断しました。他にも同じような歩行補助装置をつけている紙が2体あります。どれもその間に隙間があって、その向こうに衣服の一部が見えています。まあ、古代の神々はですね、このような歩行補助装置をつけていた、あるいはつけれなければならないような、まあ人たちであったということになります。この地球の重力には、まあ逆らえなかったということになるのではないでしょうか。ともかくもこのように衣服の間に隙間が見えて、あって、その向こうに衣服の一部が見えるということです。その足のコンセプトと右の、マルドックの足のコンセプトが同じだということです。イコール、マルドックも歩行補助装置を身につけていたということになります。小さな隙間ですけども、その向こうに衣服の一部が見える点に注意してください。さらに検証を続けてみます。この絵はですね、現在、大英博物館に所蔵されているレリーフから起こされた絵と思われます。右がマルドックです。そして、左が繰り返しになりますけども、バウンダリーストーンです。頂点にイナンナ・イシュタールが立ちます。その下にいるのがエアーです。そして、そのエアーの息子がマルドックということになります。で、ここに描かれているのは竜なのか、それともそうでないのかということになりますけれども、この上のレリーフを見る限りにおいてはですね、これは竜というよりも犬に近いですね。で、下がマルドック、マルドック、マルドックです。で、まあ、犬に近い動物なのか、それともドラゴンなのかということになりますけれども、まあこれだけを見ますとね、左。ドラゴンに見えますけども、やはり犬に近い動物であったということになります。つまり、マルドックの愛玩動物であった無臭数ということになります。で、同じものがイシュタール門の壁画として表現されています。まあ見るからにですね、奇妙な動物ということになります。で、皆さんをバビロニアのイシュタール門に案内します。まあ、かつてはこのように、このような、まあ、壮大な都市であったと言われています。そのイシュタール門の壁画に、その無臭数が描かれています。ライオンとユニコーン、そして無臭数です。ここに描かれているのが無臭数です。で、この動物を見るとですね、まあ、誠にもって奇妙だということです。日本のヌエに
何かしらに通ずるような、まあ、動物ということになるわけですね。獅子、虎、蛇とも言います。尻尾が蛇なんですよね。まあ、奇妙な共通性ということになります。で、体が鱗でできていると。で、足もですね、まあ、和紙の爪と、そして、まあ、ライオンの足と両方持っている、いるということになります。で、頭に角が生えています。で、尻尾が蛇ということですね。これがマルドックの愛玩動物であったと言われています。空想上の動物なのか、それとも遺伝子操作によってですね、このような動物が作られたのかは、それはわかりません。しかし、まあ、そこまで古代の人たちがですね、クリエイティブであったかどうかについては大きな疑問符がつきます。つまり、まあ、当時の人たちもですね、見たものをそのまま作った、書いた、彫ったっていうことになるのではないでしょうか。まあ、ともかもそれはいろいろ議論もあるところですけども、この無臭数については、まあ、ウィキペディア、イングリッシュ、英語版は次のように説明しています。まあ、獰猛な蛇と翻訳されているけども、最近の研究ではそうではなくて、素晴らしい蛇と訳すのがどうやら正しいようです。まあ、500だというわけですね。まあ、ともかくも、まあ、舌がですね、口から出てる舌がですね、蛇のようであり、そして尻尾が蛇のようであること、ところからですね、素晴らしい蛇というふうに言うようになったかもしれません。で、ドラゴンであるとやっぱり書いてありますね。いわゆるまあ、私たちが知っているドラゴンの概念とは違うのかなというふうにも考えられます。まあ、それは大きな問題ではありません。ともかくも、身がマルドックであり、そのマルドックのそばにいるのが無臭数ということになります。で、この無臭数がですね、最初の話に戻りますけども、スラワイシの壁画に書かれているあの動物と一致するかどうかですけども、まあ、今回ですね、あのスラワイシのあの動物の全体像が入りましたので、まあ、どうもそうではないという結論を私は出しつつあります。左がイシタルモンの無臭数、右が、まあ、多分円筒印象か何かに書かれている、まあ、あの、無臭数の姿です。まあ、同じだということですね。ということは、やはりこれは、ということになりますけども、まあ、要するに、スラベシの動物とは違うということになります。で、気になったのが、この無臭数の足ということになります。無臭数の足に注意してください。向かって右側の足です。この足を見るとですね、どこかメカニックな感じがします。リングのようなものを身につけているのがわかります。これもひょっとしたら歩行補助装置ではなかったかと私は考えています。そうした例が他にもあります。デニケンが書いた本ですけども、そのまあ、差し入れていますか、写真集の中に、そうした動物が表現されています。頭は人間顔で、体が動物であり、かつ動物の体がですね、大変メカニックな様子で表現されています。まあ、これらの動物もですね、ひょっとしたら遺伝子操作か何かによって、まあ、作られた動物ということになるのではないでしょうか。まあそう考えて、もう何もおかしくありませんね。で、上のこの写真を見ていただくとわかりますけども、体が猿のようであり、頭がどうも人間のようであるっていうことです。まあはっきりしません。猿なのかもしれません。そしてこの下の写真ですね。この写真に注意してください。まあ3頭の動物らしきものが表現されていますが、足の部分がどうも、なんて言いますか、ロボットのようでもあり、何かしら歩行補助装置のようなものを見つけているような感じがします。断言はもちろんできませんけども、まあ普通の動物の足ではないということですね。つまり、古代においてはですね、動物たちもまた歩行補助装置をつけていたのではないかということです。
大変メカニックな感じがします。まあ、こういうところからですね、まあ、無臭数が歩行補助装置のようなものを身につけていたと誰かが言ってもですね、私は驚きません。つまり、そういった動物であったということになります。こうした奇妙な動物たちは歴史の中にもたびたびと現れています。まあ、そうした奇妙な動物たちを集めてみました。まあ、こういう動物たちを見てですね、まあ、果たしてなってますか、当時の人たちがクリエイティブなマインドで、まあ、想像して作ったものかどうかということについては、まあ、今の段階では私はわかりませんけども、しかし、逆に考えますとね、彼らは、当時の人たちはですね、見たものを懸命にそれをですね、形として残そうとして、こういうものを作ったとも、まあ、考えられなくはないわけです。で、ドゴン族のこの、まあ、なんて言いますかね、衣装を見ていただきたいんですけども、この衣装を見ているとですね、私は、まあ、いろいろと考えさせられるわけですけどもね、まあ、これらはドゴン族に残るアーティファクトですけども、下の動物はどうもっていうことですよね。まさか恐竜を模して作ったとは言えませんけども、まあ、こうした動物をドゴン族が表現しているということです。右はアステカのアーティファクトです。まあ、こうしたアーティファクトが世界各地に残っているということですね。右下はアンコールワットに残っている、まあ、壁画のようなところに表現されている像です。そして、レオナルド・ダ・ヴィンチもですね、やはり奇妙な動物ということで、こうした動物を、まあ、たくさん描いています。まあ、どこか恐竜っぽいわけですね。もう一つ、この、レオナルド・ダ・ヴィンチの描いた絵の中で注意していただきたいのはですね、みんなそのなってますかね、地面にヘタッとしているところですね。まあ、なってますか、地球の重力に、まあ、逆らえずにですね、ヘタッとしている感じですね。そして足が細いということです。まあ、いわゆるシャキッとしてないということですね。まあ、疲れ切った動物って感じがします。言い換えますと、自分の足では、まあ、立てなかったのではないかと思います。体全体に、まあ、比べてですね、足が全体的に、まあ、全体と比較して小さくて、そして、まあ、今言いましたように、まあ、重力に逆らえずですね、ヘタッとしてるって感じがします。で、このラファエロの描いたモナリザですけども、このモナリザの中に描かれているのがユニコーンです。この動物も、まあ、奇妙といえば奇妙ですね。まあ、これはラファエロがクリエイティブなマインドで描いた絵ということにもなりますけども、同じような動物を、実はダヴィンチが奇妙な動物の中で描いています。ですから、まあ、100% ラファエロのクリエイティブなマインドで、まあ、想像でね、できた絵というふうに考えるのも、ちょっと無理があるのではないかと私は思います。で、私はですね、この、まあ、動物に似た、まあ、動物を探してみました。で、一匹いましたね。まあ、それをこれから紹介しますけども、まあ、こうした奇妙な動物を、ダヴィンチ右の方ですね、書き残していますけども、その中の、まあ、一匹がですね、ラファエロの描いたユニコーンの動物とよく似ているということです。馬なのかなと思いますけども、馬の顔ともこれ違うんですよ。この動物ですね。で、この動物の顔と比べてみますと、右の、まあ、ダヴィンチの描いた、まあ、この動物の頭に角を生やしてユニコーンにしたのが左の動物ということになります。まあ、大変よく似ているということですね。一見すると馬のようにも見えますがね。これはまたラファエロのところで、検証しましたので、興味のある方はそちらをご覧になってください。まあ、この動物も奇妙な、まあ、このような形でですね、歴史の中でですね、まあ、奇妙な動物が表現されてきたということになります。まあ、私たちはですね、こうした動物にあまり注意を払っていませんのでね。で、これは一応、アンギャリの戦いということになりますけども、まあ、それに、スケッチ画に着色したものだと思われますけども、この向かって左側の動物ですね。これ、二つで一つの動物を表している、まあ、隠し絵になるわけですけども、この右の方はこれは明らかに馬ですけども、左の方のこの動物は馬とは、まあ、言い難い動物ということになるのではないでしょうか。まあ、耳が少しおかしいですね。つまりこのような形で、レオナルド・ダ・ヴィンチは、まあ、こうした動物をアンギャリの戦いの中に表現したということになります。まあ、この部分にそれが表現されています。まあ、これは別のところで証明しましたけど、向かって右側半分が人間の世界、向かって左側がレプタリアンの世界ということになります。
耳の形が馬らしからぬということですね。そして口の収め方といいますか、表現の仕方も違います。そしてその向かって左側の方に、まあ、レオナルド・ダ・ヴィンチ自身の顔が表現されています。まあ、それについては別のところで詳しく精査しましたので、まあ、またそちらをご覧になってください。要するにラファエロも同じように、まあ、殺した奇妙な動物を描いているということです。まあ、探せばですね、まあ、こうした奇妙な動物というのは至るところに、まあ、見られるということになります。まあ、いかがでしょうか。そして日本の埴輪にもやはり同じようにですね、奇妙な動物が表現されています。左は埴輪ですけども、頭から上はですね、オーバーオールヘルメットと私、林博士は判断しています。右がパナマで見つかった像ですけども、この像も人間らしからぬ、まあ、様子ですね。まあ、このカクンカクン型で脇の下に大きな空間があるのが、まあ、日本の土偶の特徴です。つまり、人間と違ってですね、関節が一本多いように私は感じています。で、この埴輪、左の埴輪の人物がですね、人間でないことは、この、まあ、赤ちゃんのような、まあ、像をですね、縦にしてみるとわかりますね。人間ではないですね。ということは、この埴輪はですね、人間ではないということになります。まあ、その証拠の一つとして目がくり抜いてありますね。つまり、オーバーオールヘルメットだということになります。この証明も別のところでしました。まあ、こうして並べてみますとですね、まあ、あちこちに、歴史のあちこちに、まあ、奇妙な動物が表現されているということです。まあ、これらの動物すべてがですね、エイリアンが持ち込んだ動物と、ってことは言えませんけども、そうでないというのも、これまた難しいんじゃないかと思います。あるいは、地球上で作られたハイブリッド、まあ、混合種と言いますかね、モディファイズされた、まあ、混合種とも考えられるわけです。で、こうした、これは中央はこれ、いたずらなのか本物なのか、まだ判断つきかねていますけども、こうした奇妙な動物も、まあ、実際に発見されて、写真に収められているようですね。まあ、いたずらの可能性もあります。この動物とですね、左の埴輪が抱いている、まあ人間とは言い難いですね、この子供と大変よく似ているということです。右がこれがですね、インダスバリーで見つかったテラコッタです。やはり奇妙な、姿をしています。同じようにカクンカクン型で、脇の下に広い空間があります。そして頭には同じようにオーバーロールヘルメットをかぶっています。左の埴輪の方もですね、首のところに、まあ、筋があって、同じように取り外しができたかのように見えます。そしてそれがですね、ドーゴン族の、まあ、この、まあ、様相と繋がっていくわけです。大変よく似ているということですね。つまり、ドーゴン族のこの、まあ、姿はですね、古代ですね、に地球をやってきたエイリアンの姿を模したものではないかと、私、林博士は考えています。というようにして、まあ、奇妙な動物というのは、まあ、世界中にあるということです。大変回りくどい説明をしましたが、結論ということになります。もう一度、インドネシア、セルベス島のスラウェシに話を戻します。そのスラウェシでですね、洞窟が発見され、その洞窟には、たくさんの手形とともにですね、奇妙な動物が描かれていました。その動物について、一度私はマルドックの愛玩動物であったモシュースではないかと思いましたけども、モシュースでないことはこれではっきりしました。と同時に、ではその動物は何かってことなんですけども、まあ絶滅種ってことも考えられますけども、私はやはり異星人たちがですね、この地球へやってきた時に彼らが連れてきた愛玩動物、あるいはそれに類する、まあ、動物であったのではないかと考えています。まあこの体ではですね、地球上をあることができなかったということになります。まあ、そうした動物をですね、まあ、この地にやってきた太古の昔ですよ。今から3万5千年から4万年前にやってきた、まあ、太古の昔やってきた人たちがですね、こうした絵を、まあ、壁画として残したのではないかと考えています。